アイテム番号 SCP-134JP オブジェクトクラス政府特別収容プロトコル SCP-134JP はサイト8128-4m×8m の収容室内の 1m×3.5m の電気柵の囲いに収容してください。電気柵は常に通電し、SCP-134JP の行動を可能な限り制限してください。排泄された SCP-134JP-A は水による洗浄の上、使用不可能なレベルになるまで破壊し、SCP-134JP の頭部付近に配置してください。十分な量の破砕済み SCP-134JP-A が供給できず SCP-134JP が電気柵や床面の接触を試みた場合は、SCP-134JP のすぐそばに廃材を投入してください。説明。SCP-134JP は体長3メートル、体高1メートルの牛に似た体格の生物です。ただし頭部は膀胱と鼻孔以外の器官が退化しているため、象の鼻のような口吻が胴体から伸びています。また、短い体毛がまばらに生えた皮膚や、体温を備えている点、退化した乳首を有していることから哺乳動物だと推測されていますが、種類は不明です。遺伝子調査の結果、チンパンジーと 97% の部分で合致を確認できました。SCP-134JP の特異性は、木材や土砂を接触し、成形された建築資材、SCP-134JP-A として、を臀部から排泄する点にあります。SCP-134JP の膀胱には最低120本の歯が生えており、接触による物理的な欠損に対しても速やかに再生します。これらの破裂を用いて、SCP-134JP は木材や石、時には金属の接触を可能にしています。SCP-134JP-A は、粉砕された木材チップを成形した板材や石膏ボードが大部分ですが、時には障子紙や蝶子貝、ガラス板を排出することもあります。排出された SCP-134JP-A は、いずれも独特の周期を帯びており、これが SCP-134JP による再接触を妨げているようです。なお、この周期は水による洗浄で除去可能です。SCP-134JP は気性は非常におとなしく、積極的に人間を襲うどころか、直接触れても特に反応しません。これまでに出た SCP-134JP による人的被害は、研究助手の1件2のみです。しかし、おとなしい気性と裏腹に、SCP-134JP は収容施設や隔壁さえも接触の対象とします。しかし SCP-134JP は金属やコンクリートよりも、木材などを好む傾向があります。現在、洗浄後に破砕した SCP-134JP-A を優先的に接触させることで、収容違反を防いでいます。SCP-134JP は、山脈において、道路が存在しないにもかかわらず形成されていた集落で発見されました。SCP-134JP は降雨によって洗浄された SCP-134JP-A や、集落を囲む木々を接触しながら SCP-134JP-A を排出し続けていた模様です。集落を形成していた家屋にはいずれも、過去に居住者がいた痕跡がありませんでした。また、SCP-134JP は SCP-134JP-A を排泄する能力しか持たないため、別に家屋を建築したオブジェクトが存在すると考えられており、現在も捜索中です。SCP-134JP-A については、財団施設建設用資材として用いられる計画が立案されていましたが、SCP-134JP の接触ペースの速さと、SCP-134JP-A の独特の周期、独自の規格に基づくものと思われる寸法のため計画中止となりました。なお、SCP-134JP の左後足の内側に、以下のような焼き印が押されていました。日本生類総研2002 3号兵。
ポイ、接触対象と、排泄された SCP-134JTA。接触対象、杉の丸太、灰 250mm、1500mm、実施方法、収容室内に直接投入、排泄された SCP-134JTA。杉材チップを再形成した 3304mm×1401mm×5mm。のボード、分析非常にしなやかで、直径 1000mm 程度の円筒型に丸めることができた。接触対象、鉄線、灰 0.5mm、2500mm、実施方法、丸めたものを収容室内に投入、排泄された SCP-134JTA。断面が五角形の釘一本、分析断面が五角形である他は一般的な釘と変わりがなかった。接触対象、処分予定の書類 15kg、実施方法、ビニール紐で縛られたものを収容室に投入、排泄された SCP-134JTA、幅 1105mm、長さ 18000mm の和紙のロール、分析障子紙に似ているが、同じ厚みのものと比較してかなり強靭であった。繊維を分析したところ、ビニール繊維がすき込まれていることが判明した。接触対象、スチール製の机3台、実施方法、収容室内に投入した、排泄された SCP-134JTA、3m×1m×15mm のスチール製の扉1枚、ドアノブは扉の中央に取り付けられていた。分析、重量からすると内部は中空の模様。接触対象、50mm×50mm×1500mm の杉と松の角材、実施方法、収容室内に投入、排泄された SCP-134JTA。50mm×50mm×1500mm の未知の材質の角材、分析食感や断面の年輪は木材だが、種類は不明。接触対象、牛肉 20kg、実施方法、収容室内に実験対象の身を投入して接触させた。排泄された SCP-134JTA。5m×15m のシート1枚。ロール状に巻かれていた。分析検査の結果。生存している細胞で構成された膜だと判明。空気中の水分を吸収。あるいはシートに含まれる水分を発散させることで、湿度を 50% 前後に維持する機能があることが判明。追記、培養液につけて保存していたが、排泄から、日後に融解した。液化したシートは冷凍保存されている。接触対象、ハイコンクリート塊 15kg、実施方法、破砕されたものを収容室内に投入、排泄された SCP-134JTA。生コンクリート 15kg、分析、回収して型枠に継ぎ込んで凝固させた。周期は全体に染み入っているらしく、洗浄しても取れなかった。現在保管中。接触対象、研究助手、実施方法、実験計画なし。高校内を観察していた際に、編集済み。までを接触された、排泄された SCP-134JTA、灰 120mm、長さ 3000mm の飾り柱、ただし表面の 15mm は人体組織で構成されており、研究助手の顔形によく似た凹凸が形成されている。分析、SCP-134JTA は会話可能だったため、回収して聞き取り調査及び感覚実験を行った。点滴により、日まで生存した。接触対象、革製拘束具、実施方法、接触実験計画なし、興奮を拘束具で抑えることで、接触行動の制御を試みたところ、興奮を膀胱内に巻き込んで拘束具を解除し接触した、排泄された SCP-134JTA、全長 361mm の革紐6本、いずれも紐の一端に輪が作られている。分析。カーテンを束ねるための紐だと思われる。ただし、
素材の皮は未知の生物のものだった。